一旦バックバックバトラー行きます。お、レンジャーか。だったら、やっぱ新しいリスアーチャーとかあの辺活かしたいよね。あ、めっちゃ宝石来てんのか。まあ、とりあえず武器が必要。で、バナナは強いでしょ。で、宝石箱が来てくれてんのな。まあ、カバン引きに行こうかな。カバン引けないんだよな、こういう時俺。でもね、定価で角買うのちょっと高いし、ここね、カバン引いとくわ。よし。鎧が半額か。ちょっと欲しいかもしれんな。一旦これでいいんだけど、半額の鎧別に置けるし買おうかな。よし。勝てるかな？相手によるな。これは負けたな。トゲアミュレットは関係ないけど。どうなんやろ？盾と、バナナとどっちが強いか。やってることは一緒なんやけどね。向こうの方がブラインド入ってるし、運も向こうの方が良かった。ちくしょう。ダブルほうきアタック、いきます。で、半額鎧、で、ダブルほうきアタック行くのはいいけど、ちょっと置けないぞ、これ。まあ、フレームバッジは何ができるかというと、いや、またね、別にレンジャーでやらなくていいじゃんっていう構成になっちゃうから。唐辛子な、毒漆とかと合わせてトゲ構成はまだシナジーあるけど、まあ、そもそも買えないっていうのがあるのでやめとこう。ちょっと弱そうやけど、これでいっちゃおうかな。ダブルほうき、強し。あ、飯早か。どうだろうこれ。でもバナナを隣接させてないぞ。それもったいないんじゃない？フライパンがうまく外れてくれれば、こっちのほうきの火力が上がって、なあ、負けるか。マジか。僅差やってんけどな。とりあえずカバンがいるぞ、俺は。よし。最初に宝石あんのは結構大きいよね。これはさすがにカバン欲しいな、2回回してでも。ベリーゲット&、よし、カバン。で、ダブルほうき早め。ベリーでニンニク早め。スタミナは足りてるからこうやって置いて。どうしよっかな。ニンニク防壁かもしれない予約で。シェフ用のリジェネちょっと買っときたいな。この予約で行ってみまーす。ちょ、一回買ってほしいこれ。あ、ハンマー一個やったらいけんじゃない？で、これほうき当てたらね、相手のハンマー当たんなくなる。あとは怖いのは毒だけやけど。そこまで耐久できるって構成でもないし、これは戦えるやろ。スタミナちょっときつかったか。まあまあ勝てる、これは。よかった。で、あ、サルワか。サルワか、半額はサルワかやな。何使うか迷うとこなんやけどね。まあサルワかやな。で、無料砥石がもらえるから。え、ストーバ？ニンニクはもういいや。で、リジェネ買っといて、ショートボーがいるから無理だ、ストーバは。何？ダブルほうきで、ダブル魔法の杖かでもいい。探検ちょっと買ってみるか。砥石の出方によっては、こっからの、しようかな。これとりあえず買いたい。あー。もう一個砥石出たら、テスラは作れるからな。まあいいや、ちょっと今回はほうき進行行くわ。あ、まだ買えない。砥石もいっちゃおう。OK。無料砥石ありがとうございました。で、この毒の宝石な、ちょっと気になるんだよな。まあでも打って、盾買おっかな。いや、いいです。毒の宝石合成しよう。あ、だ、スタミナ足りてなかったからこうしようかな。で、これ置くことで、スタミナが足りるようになる。これでいこうぜ。僕のお尻はトマト味さん。何回かマッチしてるな。名前が特徴的やから覚えてしまった。これでもスタミナ足りんか。やっぱ、あんま早めたらあかんかな。一個はバナナ早めに使った方がいいかもしれん。スタミナがちょっと足りてなかったですね。OK。で、こうして、こうして、ここは合成なしでも一旦いいかも。人参一本ぐらい欲しいな、クレンズ機能。
そろそろね。で、カバン、あー、ちょ、破壊してしまった。まあいいや、ちょっとカバン買おう、とりあえず。オッケー。あー、ヤスリジェネは絶対欲しいな。でも、ブルーベリーも欲しいんだわ。とりあえず、買い物先しちゃって、で、ダブルホウキ早めながらの、バナナ早め、バナナ早め、さらにバナナ早め。リジェネ、リジェネ。あー、でも、これそっか。宝石、どうなんやろな。ウエストポーチもう一個減らそうかな。念のためウエストポーチもう一個減らしとこう。ちょっと黄色の宝石を置く場所が、リジェネ獲得したら強いと思うねよね。あ、これでいこう、ダブルホウキ。ちょっと火力的にダブルホウキだと厳しくなってくるから、そろそろ魔法の杖にやりたい。ひろゆきさんやってたんや、バックパックバトル。これも買ったんじゃない。このスタンダーがそんなに強くないっしょ。あ、でもフルートでスタミナ確保してるから、ハンマーしっかり触れてる。ハンマーがしっかり殴ってくる。でもね、目くらまし入ってるから 65% やろ、当たんなくなってくるんじゃない。よし、まあそれでも危なかったけど、だいぶマナだいぶ溜まるな。いや、もう魔法の杖にしたい、これ。あ、上剣、上剣さんは進化させる価値あるね。上剣にしよう。ちょっと普通に強い武器が欲しい。ホウキ1個引退や。アミュレットガチャ引いてる余裕ないな、まあ、カバンね。あー、吸血か。まあ、多分そういうことなんだろう。晴れなくなってきたから、もう合成しちゃおうかな。場所がね、神のおぼしめしを。ちょ、高いけどね。サルワカが全然使えてない。まあ、普通にブラソ構成でいいんじゃないか。吸血の鎧ありやな、普通に。普通に吸血鎧でいいじゃん。何？何なの？いいじゃん、それで。上剣とヒートだが、上剣も普通に炎の剣の横に置いた方がいいのではなかろうか。なんかちょっとバラバラやね。まあ、この名前ちょっとボットという話もあるからね、この数字の人はね。ちょっと変な構成になってたかもしれない。オッケー。あ、ブラソ来たわ。とりあえず、吸血の鎧に先しちゃおっか。で、ブラソにもします。毒の宝石、さらに来ました。宝石めっちゃ集まってんな。なんだ？これでリジェネめっちゃ獲得しよう。4秒後に2リジェネ。毒宝石配置しまくるでリジェネ獲得してブラソーのラインあるんか、これ。あるな、あると思います。あ、シェフブラソか、いいね。4秒後にリジェネ、4秒後にリジェネにしとこうかな。ちょっと置く場所そんなに大量にないから、これでいこう。しゃ、動物さんたち来ると、まあ、それはそれでまた手狭になるからな。でシェフの周りに動物を配置させないとリジェネ獲得してくれないから。あ、動物じゃない、シェフの周りに飯を配置させることでリジェネを獲得できるからね。いいね、毒の宝石のリジェネで結構吸血入ってる。これいいんじゃないか。よいしょ、 OK。で、ビーストマスター来て、お、無傷のトパーズ。これ半額はうまいな。で、ほうき打って、で、無知合成で、スタミナ消費多い。多い回なので、まあ、ブラソだけ早めようかな。で、代わりにここ飯来て、いいじゃない。いいとこ入ったね、あんた。いい就職先が見つかってよかったね。で、猿若今置く必要ない。スタミナ消費 1.6 やろ、まあ、こうしてこうしてこいつは置きで、さすがにこいつ置いてこいつ置いたら多分スタミナ的にも足りるんじゃないか説。この緑の1宝石も下に置きたいな。まあでも癒しのハーブもあるし、これでいこうか。癒しのハーブ買っとくか。でシェフ来い、カモンシェフ。シェフ大量のブラソは普通に強そう。吸血の、あ、吸血の鎧早めてもいいな、これ。この構成だったら。あー、ダメか。
これはスタンダが結構出来上がってるな。アイテムももう構成が出来上がり始めているから中途半端な構成じゃ勝てないぞ。まあ合成界やから仕方ないとしよう。オッケー、ブラソー来た。で武器一本になったからひたすらブラソー早めたいね。うう、悩むな。まあちょっと待って、カバン先買おう。いいや、いいの来たやん。ネズミさん来ないんかな。うん、ネズミ引いときたい。うわー、なるほどね。あ、ちょっとここで我慢するか。餌の盛り合わせに適当に飯並べて青の宝石くっつけちゃおうか。カバン余ってんな、回そう。来た、よし。なんなら宝石打ってネズミ今解体まであるけど、まあ、次まで我慢やね。人参も欲しいな。シェフの周りに置くよ。人参だけ買っちゃおうかな。青かな。あ、そや、アーマーがずっと増えんねんな、吸血鬼のアーマーが。いや、盾も欲しいな。なんならこれで防御も固めたいな。いや、ちょっと贅沢やな。さすがに贅沢やな。頑張れブラソー。おー、シェフのリジェネで常にリジェネやりたい。でもリジェネだいぶ獲得できてんな。あ、エメラルド直置きいいじゃん。ちょこちょこちょことリジェネが増えてブラッドソーンの火力がどんどん増えていってる。よし、オッケー、いけ。安定の大容量かどんぐりエースで、どんぐりの範囲を増やしてもリサーチャー作ろうとしてないからね、今回は。もうこのブラッドソーンにかける構成やから、今回は。安定のね。というわけで、大容量さんにします。はい。で、シェフ。シェフ、いらっしゃいませ、シェフ。シェフ、とりあえずここ行っとくか。で、待ってよ。黄色の宝石ね、どんどん合成させていって、いや、カバン買っとくか。盾は次でいいとする。緑、これ合成させると次はどうなの？普通のエメラルド3獲得か。リジェネ獲得合計数が減るんよな。ちょっと一旦合成待つか。まだカバン余裕あるし、今は。あ、でも盾取れちゃったらカバンの余裕なくなるな。で、大容量を吸血の鎧早めたいよな。ってなるから、うん。これでいいか。で、吸血の鎧 10% 早めよう、これで。よし、行こう。で、餌箱の置き方ちょっともったいないな。お尻2つの星が使えてない状態やもんね今。ちょっと毒杖強いか。俺のブラッドソーンじゃ火力の伸びが足りないらしい。毒杖強いな。最近ちょっと増えてきた気するよね。貫きの矢、毒杖、シンプル火力強いね、この子。魔力をマナポで獲得、月の鎧でも獲得で、大容量な、カバン。毒杖シンプルに強いな。クリティカルめっちゃ出てるし、オイルランプも強めてるし。ああ、単純に火力が強い。おー、なるほど。まあ、リスアーチャーは別にいても困らない。これちょっと買うか。で、盾を、いい型ができました。これでいいです。で、一応ニンニクも増やすか。よし。これいいじゃん。あ、でもシェフ早め優先で、スタミナ2回復し、エンパワー1獲得やろ。で、大容量で一応シェフと2つ早めて。よし。あ、バナナ余ってんじゃん。ちょっと待って。やばい。直置き宝石が増えすぎて、やっぱ厳しくなってきた。くっつけるか。直置きが多くなりすぎている。さすがに大容量生かすより直置きしっかりした方がいいよな。ショートボ買っとこうもん。とで防具に貼れるわ。スタミナ足りるかな。星置いとくか。よし、じゃあこれでお願いします。でこれで防御もさらに強くなる。うおー、毒すっごい向こうの毒。そんなにできんの。パンダもある、毒杖もある、蛇もある、キノコ農園もある。すっごい毒。
やけど結構火力は、でもこれおお勝てんだ。お、絶対負けたと思った。めちゃくちゃ出来上がってたのにね。毒の杖ってそれ自体をハンターとかで強めるとすごい速攻構成になるけど、毒で使おうとするとやっぱこの人の火力が上がらないとあんまり毒入んないもんな。あんたの範囲はマナ不足、毒蛇の杖の火力が上がりきってないからか。そうだね、毒杖は納金しようじゃないと強くないね。っていうかね、ベニティングだけがねそんなに強くないのよずっと破滅だけになった後ならまだって感じやけど、ちょっとだけ強化されたんやけど、早くなったけど言うて弱いねよな。で、蛇使うときはやっぱペット置いて体力増加させないとね、うまく機能しないよな。おっとは聖なる鎧くんとか出てきてくれたな。なんか魔法の鎧セット来たんやけど、マイナス効果に反射は嬉しいのよ。このセット半額で来てくれたんやったらさすがに欲しくなるな。一旦買うか。よっ、わ、カバンも半額。なんだ今日は大盤振る舞いですね先生。リジェネ足りんかな。あ、てかこの子そもそもリジェネなんだよな。だから魔法ヨロに進化させない方が今回に関してはマナ使ってないからね。魔法盾があるわ。これアーマーの増加効果はそのまんまありながら遠距離攻撃防げるようになるからいいことしかない。魔法盾はあるわ。そうかいいものいっぱい来るな。紫ちっちゃいから売らしてもろて、で一旦宝石諦めよう。で、魔法の盾になっても神聖は残るよね。どんぐりか。マナが余ってて落が多少たまんねえよな。であれば、どんぐり1個ぐらい当てた方が、ブラッドソーンの火力上がるよね。1,2,3,4。これでいこう。これはいいと思う。行きましょう。さあどうだ。ドラゴンの攻撃な、魔法の盾になってたらなもっと防いでたんやけどな。さあブラッドソーンの火力が上がってきたぞ。逆転できる、ナイス、素晴らしい。で今ブラッドソーンのクリティカル率37でしょ。でこれどんぐり乗っけたら 9×5 の 45% 上がるから、やっぱクリティカル率だいぶ補強できるよね。どんぐり1個は置いときたい。1個でいいわ、2個目はいらない。魔法の盾じゃなくてもこんだけいけた。盾があればどんだけいけたのか。ヒートスピアきつかったな。122も割られてる。そうよな、俺体力を常にアーマーに変換し続けて、でヒートスピアに割られ続けてたから結構メタられてたんやけどね。やけどブラッドソーンの火力のアップにより勝てた。ありがとうブラッドソーン。お、アーチャー来たよ。でまあここやな、置く場所は。おいで、リスさん、まあ、買いたいよな。やけど、圧倒的カバン不足。はい。あ、なんか半額でカバン来てくれんだよな、こういう時にね。さすがに1円欲しいから、まあ、おにんにく売るか。これは、リスッチこうするか。ちょっと、シェフの隣接減るけどね。で、進化させて。リジェネ。宝石こまいのちょっと欲しいが、まあこれで行こうか。いや大容量様々ですよほんま。オッケー行こう。いいぞ。シェフブラソーいいぞ。やっぱリジェネの獲得多いな。変換。これノコバが来なければ全然リジェネは獲得できてる。素晴らしい。うん。全然変換元はある。あぶねえ。向こうもどんどん火力上がってたから危なかった。来世か。まあ来世の目くらましは聞いてないな。向こうを変換するリジェネがそんなになかったかな。あ、でもシェフいるけどな。あ、でもシェフを飯に隣接させてないから来世が目くらましするためのリジェネはなかったやん。よきよかった。あぶねー、マジであぶねー。ライトセーバーしっかり目くらまし入れられてもラック溜まってるからまあ大丈夫かな、多少の目くらましであれば。リストアーチャーで殴ってくんだよな、これはな。いや、動物構成結構強いな、やっぱり。さあ、俺もリストアーチャー来たぞ。カバンが来てくれました。とりあえず買おう。と、置く場所、若干。
困るんですけど。まあ、リスアーチャーもできたら、ここ置きたいよな。隣接は減るものの、やっぱね。さて、どうしよっかな。早カバン、吸血の鎧、普通に早めるのでもよし。ちょっともったいない置き方になるけど。あー、どうする？まあでも、シェフもうちょっと欲しいな。宝石も増えたっていい。あー、いいやん。ブルベ。ブルベでシェフ増やす。シェフ周り増やして、堕落はいいか。いいね。あ、ランプシンプルにありやな。めちゃくちゃありやな。砂なしで、今、勢いでカバン買っちゃったけど、セールのカバン予約でランプ先替えやったな。ここで地味に1円がないので、いいか。リジェネ足りてたよな、でも。防御固めでいいか。リジェネ増やし飯、リスアーチャー。ブラソと吸血鎧早めます。これでいいかな。行きまーす。ゴークローバーがあればね、豚ちゃん貯金箱進化させたいところもあったね。シェフブラソいいな。本当に。リジェネがしっかり溜まってるから、全然強くなれる。これ、良くない？結局ヘアコンブラソが一旦強いんやろうけど。あ、でも、とりあえず、旗ブラソには勝てた。同胞対決として。シンプルに吸血貯められるアイテムがあってもいいな、これ。うわぁ！マジか、初めてのキューバートさん来てくれた。しかもね、リジェネを獲得するから、全然相性が悪いわけじゃないという。押し付けアイテム発動時 25% の確率でリジェネを獲得。で、ダイヤ付きのアイテムが発動時 25% の確率で1リジェネを消費してエンパワーを獲得。やっぱなんか弱いよな。25% って思うよな、これ。まあでも、これでもうリジェネの心配はいらないから。これね、リスこう置きたいよ。うん、こう置きたいね。んで、ランプはちょっと置こう。初めてのキューバートさんはめっちゃ嬉しいんやけど、置き方にすごく困る。キューバートさん自身がペット隣接やもんな。あー、熱いね。あー、でも、飯この辺で構成しなあかんのがむずいか。うん。あー、結構いいわ。割となんか普通に組めてる。上の軌道は何か来たら考えよう。とりあえずこの辺飯回したいしな。あー、プリズムオーブ。プリズムオーブここ置いたら、ブラッドソーンにも乗るし、吸血のアーマーにも乗るな。ええなー。ポジション的にもいいな。これはこうやな。大容量1個開けて。さあ、どんなもんでしょう。キューバートさんの実力やいかに。とうとう俺に来てくれた。とうとう俺にも来てくれたぜ、キューバートさん。しかも相性バッチリのはず。これリゼネずっと獲得するから、もう紫宝石床置きしなくても足りるよな。体に張って守り固めてもいいかもしれん。ただ、相性最悪の敵に当たりました。終わってる。もう。まあまあ、キューバートさんがどんだけ獲得したかはちょっと見ましょう。相性最悪すぎる。ミセスはあかんて。さて、キューバートさんのリジェネ獲得は ?8! あー、結構やっぱ 25% つっても4箇所で起動するからなかなかやな。アイテム発動回数はブラッドソーン、リサーチャー、ニンジン、ニンジン、シェフ、オイルランプ、アーマー。月の盾3回なんやな。うん。相手かな、物理攻撃これだけやもんな。こういう、それもちょっと悪い。リジェネはキューバートさん8獲得してくれてて、評価も3か。まあ、ちょ、相手が悪い、これは。これは、これはさすがにちょっと、じゃんけん負けやな。ダメだ。じゃん負けしました。いいね、ここいいね。ここいいね。で、リジェネだいぶ足りてきたから、ちょっと、毒防御するわ。この子は。で、吸血のダガーになれればこの子もありなんやけど、まあまあまあ。あー、ランプ2個目か。当てる場所がネイ問題あるな。そうね。こうやって置いて、で、左足履けたらいけるか。これぐらいしかやることがない説もあるので。
吸血鎧早めて、うん、でこれでランプ置くのはありやな。よし、これでいくか。ちょ、頼む、キューバートさんが活躍するところ見せてくれ俺に。せっかく来てくれたんや、ありがとうキューバート。負けるなキューバート、お前は俺のために来てくれた。さあスタンダガー構成、結構スタミナ持っていけるんじゃないか、魔法の盾くんがいるから。タロット、タロット強し、マイナス効果が溜まっていく、毒がペキペキ入るけど聖なる鎧がちょこちょこクレンズしてくれて、無敵やめよう、無敵はやめとこう。さあタロット全部剥がれたから、こっからなんとか。いやー無理かー、これが結構強いのよな、ダークロータスでベロベロベロってランダムのプラス効果状況。凍結さんちょっと重かったね。最初にリバース2個置くっていうのは結構基本なんやろな。プラス効果3つ奪ってマイナス効果3反射が66やったらやっぱでかいもんな。タロット強いな、ちょっとタロット見直すな。で、あとスタンダガー構成結構増えてきたね。ルビーの人影と毒で攻撃してきてて、ちょっと守り弱いねんかな俺。アーマーは結構獲得できてると思うんだが。キューバートさんリゼネ4獲得、エンパワーは3獲得か。キューバートさんは全然頑張ってくれてんねんけどな。いやーなんとも。さて2個目置くとこがね、あーそれは欲しいな。どこで価値稼ごう。この辺で稼げたら楽なんやけど、まあ、この辺置かんと稼げないよね。で縦2個目はね置く場所ないんだ。でひとまずカバンか、これで。あ、吸血のアーマーもレジェンダリーか。餌の盛り合わせとブラッドソーンの速さが上がるだけだが、だけだが、だけだが、だけではない。うん、それはとてもいいことのはずだ。結構いい形やと思うねんけどな。なかなか伸びないね、火力が。バナナ2本もいらんから、ひとまずカバン買っとこ。お願いしやーす。どうだ、勝ってくれ。グレソ、速攻グレソ。うわ、無敵ある。いや、きついな、それ。初手無敵からの速攻は、きついな。ちょっとこっち、火力だんだん上がるから、耐えて。ドン。次のドンが、いつ来る。いけ、いけ、ナイス、ナイス、ナイス。次殴られる前に勝ってくれ。あー、ナイス、危ねえ。一撃耐えた。あー、危ねえ。あぶねえ、226。耐えたねえ。最後トゲで勝ったわ。あぶねえ。はぁ、あ、怖いのよ。リジェネはなんとか保ててるね。大丈夫やね。リサーチャー結構頑張ってくれてる。入れてよかったわ、ほんと。シェフがね、一人しかおらんねよな。もっとシェフ置きたかったな、ほんまは。よし。で、まあもうただのカバンとして使うしかないよな。このカバンは。今から宝石を獲得もないし。ただカバです。買って、はい、ああ、なんか、ああそれはシンプルに嬉しい、うん、シンプル嬉しい。あと半額は一応買いたい。これは、うわ乗せるとこねー。プリズモーブリ乗せたいよね。あ、こうか。うん、こうやね。ちょっと早カバンランプ1個減るけど、それよりも。の方が大事、うん、絶対大事。さて、おい、リスか。まあリスかな。なんかこういう置き方すべきなの。こんなとこか。はい。引きてー。あー引きてー。引きてー。黄色でもいい。飯でもいい。引きたすぎるねー。大容量がいいわ。で、青宝石。まあ、マナそこそこ溜まってるけど、所詮2アーマーやろ。いいでしょう。はい！お！いいじゃん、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 いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん、すげえじゃん。ランプさんでいいか。
毒耐性増やすか。リジネは結構取れてるから、これでいいんじゃない。よし、いけ、勝ってくれ、最後ラストラウンド。さあどうだ。うわー、体力回復阻害がすごいけど、どうだ。相手とこっち鎧力、盾力は同じぐらいで、ブラソー、ハートで稼いできてんねんな。動物たちで稼ぐのとハートで稼ぐのとどっちが強いか。まあ無敵やめようや、無敵とかずるいわ。でもこっちの方が吸血は多いぞ。吸血の量が勝負を決めるんよ、やっぱり。リスがバフ奪ってきてるからな、相手の。あー、こっちだわ。バフの量がこっちの方があるんですよ。おー、結構ブラソ対決できたね。いや、パイロの旗ブラソよりは勝てるぞ。多分ヘアコンブラソにやったらさすがに負けるような気はするけど。いいね。とうとうキューバートさん来てくれた。ありがてえ。見てこのブラソ。てかもう火力の量が全然違う。武器一点構成の方がやっぱ強いな。シェフもっといたらすごかったやろな。確定で1稼げんの強いね。うん、シェフブラソも強い。キューバートさんもリジェネ相当ため、あーいいね。キューバートさんで活力のアミュレット最後に引けてよかったわ、これ。リジェネ復活してくれてるもん。だからもう、リジェネはずっと獲得できてるから、ブラッドソーンがずっと消費できてた。キューバートさんとブラッドソーンに、両方に消費されても、未だリジェネ余ってるからな。いや、いいリジェネの獲得量でした。これは良かった。マジで良かった。同胞対決結構勝ててんの嬉しいわ。キューバートさん偉い。見てくれ、このブラッドソーンの火力。92。で、クリティカルも乗せて良かったね。ラック20で、そう、デフォルトだとクリティカル率60やからな。ドングリは1個乗せて良かった。で、リスアーチャーも頑張ってる。こっちのリスアーチャーと向こうのブラッドソーンの火力が同じぐらいやからな。いや、これは素晴らしいな。相性ぴったりな時に出てきてくれたんが嬉しかったわ。キューバートさんちょっと使いにくいからな、正直。で、タイミングも良かったね。序盤にあっても、あんま使えないっしょ、この人。ベストタイミングで出てきてくれた。ありがとう、キューバート。しかも、これリストの相性めっちゃいいな。テスラと同じ形でこう起動できる。ベストタイミングで、初対面。ありがとう。これは満足。しゃ、いいランでした。